このトラクターのエンジンは1950年代のディーゼルです。その始動方法を見れば少し驚くでしょう。トウモロコシの芯に火をつけ煙を送ります。空気が温まりエンジンが動き出します。寒冷地で使われた手動のコールドスタートです。火で吸気を直接温める仕組みなんですね。ただ危険もありました。火が入ると部品が歪み燃料に火がつくこともあったんです。90年代に ECU が導入され改善され、今は自動で予熱して始動できるようになりました。